は、スペインナバーラ州を流れる河川。エブロ川水系の河川であり、イラティ川の支流である。1875年に描かれたサライツ川がイラティ、川へと合流する付近のエチズサトイア川とアンデュニャ川とが合流した地点により、下流川をサライツ川と呼んでいる。ここからイラティ川へと合流するまでが、サライツ川の流路であり、その長さは 69km で、 流域面積は533平方キロメートルである。サライツ川流域の平均標高は963メートルであるものの、流域で標高が900メートルから1000メートルの間にあるのは流域面積の22.5%である。イラティ川への合流点の標高は410メートルである。サライツ川の流路にはホスデアルバユンと呼ばれる峡谷が存在する。 サライツ川の主要な支流は以下の通りである。なお、イラティ川への合流点側から順に記した。また、見出しレベルが低い川は、その上位の川の支流であることを意味する。サライツ川は、イラティ川の支流であり、アラゴン川、エブロ川を通って、最終的には、地中海に注ぐ。ありがとうございます。